はい、ではです。今回は、長距離ランナーの走力を決める究極的な2つの要因というテーマでお話をしていきます。ということで、究極的な話をしていきます。まあ本当に究極的な話なんでね。ただ結構これをですね、理解することによって、まあ割とその私たちの走力というかタイムっていうのはどうやってこう決まっているのかみたいな、その決定因子とかまではいかないんですけれども、まあその要素みたいなところをですね、理解をして、でそれに対してこう適切なトレーニングっていうところをですね、組んでいくことができるんじゃないかなというふうに思いますので、ぜひ最後まで聞いていただきたいものです。ということで、話をしていきますが、早速ですね、結論から言うと、その2つの究極的要因というのは、まず1つがですね、最大筋力です。で、もう一つが、その最大筋力がどれだけ落とさずにいけるかというところ、この二つなんですね。はい。もうこの二つがもう究極的な、もうこのたった二つの要因しかないということになるんですね。じゃあ、それぞれ説明をしていくわけですが、まあ、まず最大筋力ですね。で、この長距離ランナーにとっての最大筋力って何だと思いますか？まあ、ちょっとね、なんとなく想像していただきたいんですけれども、最大筋力っていうとなんかこう、すごくですね、こうなんかこう、ウェイトリフティングみたいなこう持ってですね、こうやって、はぁみたいな感じでやったりとか、みたいなイメージがあるかもしれないんですけど、まあ、まあ、それはそうはそうなんですけれども、ただ長距離ランナーっていうところで見たら、これはですね、短距離のトップスピードだというふうに思ってください。だから100メートルのタイムですね、極論でいくと。はい。これが本当の本当のその最大筋力というところになります。で、この最大筋力 100m のトップスピードからどれだけ落とさずに長い距離をどれだけ走れるかというところも、究極的にはもうこの2つしかないということになってくるんですね。で、なんで私がこの話をしようと思ったかというと、つい先日ですね、まあ、これの大事さみたいなのを感じた、出来事というか、まあ、実感したことがありましてですね、まあ、その体験談を話をしていくんですけど、ですね、つい先日、まあ、私も毎週ですね、滋賀県の方まで行って、まあ、陸上のコーチをしているんですね。で、中学生の子たちに対して、陸上競技を教えています。で、まあ、中長距離の子っていうのをメインですね、教えてますので、まあ、長距離の子来てもらってるんですけど、まあ、最近ですね、体験会来てくれた2年生の中学2年生の男の子がいました。で、その中学2年生の男の子がですね、まあ、800m が2分7秒だったかな、中学2年生にしては結構いいタイムなんですね、これは。で、その子がですね、来てくれて、で、まあ、いろんな練習をしてたんですけれども、まあまあ、なんとかペース走とか、その、持久系の練習をメインに、ちょっと今、やってもらってるんですけど、まあ、ちょっとですね、最初にやった時はちょっとしんどそうだったんで、で、まあ、そこからですね、2回目、3回目と、練習を一緒にやってる中で、まあまあ、そのペースをちょっとゆっくりにして、で、その後、200メートル3本っていう、まあ補助的スピードの練習を入れたんですよね。で、その 200m3 本入れた時に、なんかやけにですね、すごい楽そうにですね、走ってて、で、全然なんかそのペースの時の動きと全く変わらない。なんかジョギングの延長みたいな動きで、200m32秒とかでいってるんですよ。これ 200m32秒っていうのは1キロに換算したらですね、2分64秒だから、まあ2分40秒かな ?2 分40秒のペースなんですよ。むちゃくちゃ速いじゃないですか。もうなんかジョギングの延長みたいな動きで2分40のペースでスースーって走ってるんですよ。なんであんな、こう、なんか全然そんな、なんでしょうね、パッと見スピードありそうな走りではなかったんですよ。なんだけど、なんであんな楽にいけるんやろうって、相当この子トップスピード高いんちゃうかなって、ちょっと一瞬思って、で、いろいろ話してると、なんとですね、100メートルが11秒台ということが発覚しました。11秒台です。これね、中学、まあ、陸上のね、陸上部出身じゃない方、ちょっと分かりづらいと思うんで、一応補足説明させていただくと、100メートルってね、特にその男子中学生だったら、中学生で12秒切ったら、まあ早いんですよ、これは。十分早いんですよ、中学生で12秒切ってたら。まあトップレベルではないけど早いんですよ。で、特に中学2年生で12秒切ってるっていうのはですね、まあなかなかこれはですね、有望というか、 100m のスプリンターとしても結構いい水準なんですね。で、特にまあ、中2で11秒何秒やったかちょっと聞かなかったんですけど、11秒台っていうのは、多分その各都道府県内の、その中学2年生内、だから同じ学年の中では、まあおそらく5本の指には入るだろうというぐらいのレベル感。だから100メートルだけやってても全然ですね、かなりこうハイレベルの水準にいる子だったんですよ。あ、これはすごいなということで。まあ、要するにですね、これって最大筋力はもうめちゃくちゃ高いっていう状態なんですよね。だけど逆に言うと、そんだけ走れてるんだったら 800m もですね、まあ、普通だったら2分2秒とか、まあ、それぐらいで走れるはずなんですよ。2分ちょっとぐらいで走れてないとおかしいぐらいの最大筋力がある。だけど実際は2分7秒なんですよ。まあたったね、数秒って思われるかもしれないですけど、この 800m の数秒ってむちゃくちゃでかいんですよ。で、この2分7秒、じゃあなんでそこまで落ちるのかと。で、聞いては 3000m、先々週ぐらいですかね、ペースを刺した時は1キロ4分とかでね、まあまあなんかちょっとしんどそうだったんですよ。
まあ、3000、12分じゃないですか。でも1キロ4分の3000って多分こう見ておられる方で、まあ、そのぐらいで余裕って方もおそらくいらっしゃると思うんですよ。だけど 100m11 秒台では絶対走れないっていう方も多いと思うんですよ。でその子は逆に 100m11 秒では走ってる、11秒台では走ってるんだけれども 3000m キロ4っていうのはちょっとしんどかったと。じゃあこのめちゃくちゃ言ったらトップスピードが落ちてるわけですよね。1キロ4分って 100m にしたら何本なんだって話なんですけど、 400m は96秒だからそれを割る4でいったら24秒ですかね。はい、24秒ですね、 100m ってことは 100m あたりですね、まあ言ったら13秒、トップスピードが12、3秒ぐらい落としても余裕がないっていうのは、まあ、相当ですね、最大筋力下の落ち幅が高いということになるわけです。でこれはですね、そのさっきの冒頭でお伝えした2つの要素、最大筋力とそこからどんだけ落とさずにいけるかっていう、ここから考えると最大筋力めちゃ高なんだけど、そこからもうめちゃめちゃ落ちるっていうことなんで、まあ、こういうケースにおいてはですね、まあ、とにかくその最大筋力からの、まあ落ち幅っていうのを少なくするための持久力をつけることで、まあ、大幅な気力の向上っていうのがまあ見込めるわけですね。でその子はおそらくですね、まあ、しっかり持久力つけてあげたら 800m でもすぐに2分は切ってくるだろうし、まあ、かなりですね来年面白い、子になるんじゃないかなというふうな、予感がしておりますと。で、まあ、当然ですね最大筋力高ければ高いほど有利なんで、これが距離を伸ばしていったとしてもそれってのは有利に働くんですよ。だから 1500m やるにしても 3000m 走るにしても、その子は高校とか行って 5000m やるにしても、まあ、そういう極論に言うとですね、もっとその先でマラソンとかやるにしてもですね、 100m が11秒台で走れるっていうこのトップスピードはですね、もう明らかにそのレースペースに対する余裕度っていうのを作ってくれるんですよ。だから最大筋力が高いっていうのはまず一つね、一つ決定的にこれは有利であるということは認識していただくといいかなと思います。で、まあ、その子の話から今度ですね、まあその市民ランナーとしての話ということに戻してくると、市民ランナーの方の場合大体マラソンがメインの方多いじゃないですか。でマラソンをやるってなった時にその 100m の力っていうのはですね、まあ、ぶっちゃけ言うとそんなに別に必要ではないです。そんなに関連性というのはですね、まあ、非常に低いというふうに思いますが、究極的にはやっぱりその 100m がどんだけ走れるかっていうその最大筋力っていうところがですね、まあ、一つあると。でそこからなんでそれがじゃあ大事なのかっていうと、まあマラソンにおけるじゃあ最大筋力って何か、最大スピード、まあ、最大というかまあ基礎スピードですね、基礎スピードって何かっていうと、これ 5000m なんですよね。じゃあここで考えていただきたいのは、まあ、マラソンと 100m ってなったらもう全然因果関係はだいぶ少なくなるんですけど、ウサインボルトが100マラソン速いかって言ったらそんなことないですからね。でなんですが、マラソンと 5000m っていうのは非常に因果関係が強いと。でじゃあ 5000m 速く走ろうと思ったら、結構やっぱりある程度レースペースが速くなるんですよ。5000m 走られたことある方は分かると思うんですけど、まあめちゃめちゃきついじゃないですか。もう呼吸もめちゃくちゃ上がるし、で 5000m 速く走ろうと思ったら速いペースで 走って押していかないといけないってなったら、そもそもそのスピードで走ること自体がしんどいっていう、まあ、スピードがネックになるっていう事例が発生してくるわけですよ。でそうなってくると何が大事かっていうと、結局はですね最大筋力がどこまで高いかっていうのも結構大事になってくるんですよね。でこれがもう全然低い、なんかもうトップスピードは全く出ませんっていう状態だったら、そもそもそのなんていうんですかね、トップスピードのレベルが低い状態なので 5000m のタイムを伸ばしていくっていうのは結構難しくなってくるんですよ。で、まあ、その自分の持っているトップスピードによりもうかなり近い状態で 5000m 走り切るぐらいの究極的なスタミナを持っているっていうことであれば、まあ、それでも 5000m ってね、しっかり走れるんですけれども、まあ、しかも大事なのはその落とさないっていう力の方が大事なんですけれども、まあ、とはいえですねこっちの最大筋力を高めておくっていうのも一つアドバンテージとしては結構有利になるんですよ。この上限が上がっておけば、まあ、そこからの落ち幅を、まあ、多少落ち幅があったとしてもタイムは上がるわけで、でこっちの持久面っていうのを鍛えていけばその伸び率っていうのがすごく大きくなるわけですよ。だから、まあ、最大筋力っていうのを、ちょっと高めておくっていうのも一つありだということを、お伝えしたいんですね。で、まあ、言ったら今の話をまとめると、最大筋力が高くなると そもそもマラソンの基礎スピードである 5000m の、まあ、伸び幅上限というのが高くなると。でそれによって、5000m が速くなったら当然マラソンで、走れるレースペースというのは上がっていきます。レースペースに対する余裕度も上がります。だからこそ、まあ、非常にここはねそういう形で間接的な因果関係があるということになるんですが、まあ、ただですねこの最大筋力っていうのは
この基礎作りとか土台作りのこの今の夏の時期とかこういうレースがない時にしかなかなか鍛えることができない要素になってくるんですね。なんでかって言ったらレースが近づいてきてそんなトップスピードを上げていくような練習ってもう全く必要ないからなんですね。フルマラソンのレースが近づいてきてるのにですね、まあ、そんなこうショートスプリントみたいな練習を入れるなんてことはですね、まあ、全然こう何ていうんですかね、まあ直結しない練習になってきますんで、まあ、いらないと。じゃあこういう練習でも最大筋力を上げるにはそういう練習っていうのも必要だし、あとは、まあジャンプ系のねボックスジャンプみたいな練習とか、まあ、あとはこう体幹トレーニングで体の軸っていうのを安定させて、地面からのね、力っていうのをより強くもらえるようになるとか、こういったところも大事になってきます。でもそういう練習ってやっぱりレースが近づいてくるとなかなか新たに入れづらいんですよね。普段やってない新たな刺激を入れるっていうことはそれだけ体っていうのはこう過剰反応を起こしてしまう可能性があるんで、まあ、より多く疲労が残ってしまったりとか筋肉痛が残ってしまったりとか、結構そういうね次の日以降の練習とかパフォーマンスに影響が出ることが多いです。じゃあ、そういう練習っていうのはレースが近づいてきた時に大事な練習を控えてやったりとかしたらその大事な練習を外してしまうかもしれない、まあ、それだったらリスクがある。だったらこの土台作り基礎作りの時期に、新たにですねそういう体幹トレーニングとか、まあ、ジャンプ系の練習とか坂ダッシュとか、こういった練習をこう入れていくことによって土台作りをやるというところは非常にですね、効果的であると。でこれが結局、まあ、その基礎構築この土台作りの時期に、まあ、そういった最大筋力を高めるような練習もやるといいですよっていうのは、そういうことになるんですね。はい。で、もちろんそれだけじゃダメです。それってのは補助的にやるっていうことで、さっき言ったね最大筋力ってもう一つそこからどんだけ落とせないかっていう落とさないかっていう方の、能力の方が前言ったらもう9対1ぐらいですよ。割合で言ったらマラソンで言ったらね9対1ぐらい大事なんで、その9の方を当然メインで鍛えないといけないので、まあ、これに関しては、コンスタントにですねこの土台作りだったらまあしっかり中量ぐらいの練習をねコンスタントにやるとか、まあ、あとは、距離走を定期的にやるとかで、もうちょっと得意気になってきたらまあ言ったらですね高強度な距離走とかもやっていくことになるんで、よりですねこの落ち幅を少なくするための仕上げの練習が必要になってくると。まあこれはですね、もうちょっと涼しくなってからでもできる、鍛えられる要素になってくるんで、まあとにかくこの時期に、ちょこっとだけですね、そういう最大筋力を高めるような練習っていうのも入れておくと、まあ秋以降ですね、その動きに余裕が出たりとか、レースペースに対して余裕が出たりとか、みたいなことがですね、あるかなと思いますので、ぜひですね、この土台作りトレーニングの中で、まあそういったトレーニングなんかも検討していただけるといいかなと思います。まあちなみに、もうこれちょっと宣伝なんですけれども、弊社で出しているですね、ランナーのための体幹トレーニング DVD2 というものがありますが、この体幹トレーニングの DVD2 はですね、もちろん上半身とかこの体幹部分を鍛える練習もあるんですが、それと同時にですね下半身のトレーニングも収録してるんですよ。これなんとでこれね、弊社代表の池上がプロ時代にやっていた、本当にプロの時代にコーチから習ったトレーニングっていうのはそっくりそのままですね収録した内容ですので、まあ、プロレベルの人がやっても、通用するそんなレベルになっておりますので、まあ、これもですねよろしければこの夏の時期に取り入れていただければと思います。興味ある方はですね動画概要欄に DVD の URL 貼っておきますので、ぜひご購入いただければと思います。はい、ということで今回の話の内容は以上です。最後に皆さんにお知らせです。ちょうど去年のこの8月の時期から、この今年の2月までの半年間のトレーニングっていうのを公開した電子書籍っていうのを書きました。でこの電子書籍っていうのは私がですねこの半年間でマラソンタイムを、ね、15分短縮したトレーニングっていうのは全て解説付きで公開した内容となっておりまして、こちらの電子書籍を読んでいただくことでこの8月からね、来年までかけて来年2月とか3月とか半年までかけてどういう流れでですねトレーニングをこう移行させてやっていったらいいのかっていうそのなんとなくのイメージでつかめるような内容にしてますの でこちら、1000円で通常販売してるんですが、動画をご覧いただいたお礼にメルマガ登録で無料でプレゼントさせていただきます。ぜひお受け取りになる方は動画概要欄クリックしてお受け取りください。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイ。現在メルマガ登録で電子書籍2時間47分から2時間32分までたった1シーズンで15分短縮した半年分のトレーニングの振り返り解説中、私の去年のメルマガ集でございます。トレーニング半年分の内容をですね全て公開しているそんな電子書籍となります。ぜひこの機会にお読みください。100m ね、11秒でビビりましたけどね。私もですね中学の時でも 100m 意外と速かったんですよ。中学2年生で一応13秒は切ってましたからね。12秒6とかぐらいでは一応ね走ってたんですよ。だからね昔はね短距離結構速かったんですね。まあ、最近はちょっと短距離はあまり速くないんで、ね、だいぶちょっと最大筋力が落ちてしまったなという感じがするんですが、これまた面白いんですけれどもね、私坂ダッシュとかね結構入れるようになったんですよ。で去年ぐらいからですねこの坂ダッシュとかをちゃんとやるようになってからですね本当になんかねびっくりするぐらい最近短距離がね戻ってきたんですよ。 200m とかインターバルやっても最後の1本27秒とかでいけたりとか、だいぶですね、まあ、戻ってきてるという感じなんですね。1500m とかちょっと一回出てみようかなとか思ってるんですけど、まあ下半身のね筋トレ
まあこれもちょっと適宜やっていくとだいぶね、まあ言ったらスピード的な余裕っていうのができてきていいんじゃないかなと思いますね。